はい、こんばんは。自分はスマホとかパソコンで YouTube のショート動画見るのが趣味なんですよね。で、途上国ではないんですけど、まあ、日本とかアメリカとかヨーロッパほど発展してない国々のいろいろな製造過程を見ることがあるんです。結構何百何千ってアップロードしたんですけど、工場ですね。工場の風景。工場の風景。とにかく、機械はあるんですよ。機械。もう日本でももう見ないような、見るやつもあるけど見ないような、ほんとモーターで回したり、叩いたりするような機械なんですけど、旋盤とかはあるんですよね。けど、基本的に工場の中は人がたくさんいる。とにかく人がいる。手作業。まあ、加工とかは機械がやるんですけど、ちょっとしたことならもう手作業でみんなやっちゃうんですよね。手作業で。だから、手作業が多くなるってことは、やっぱ頭数もいなければ、作業が成り立たないんですけど、すごい、ほんと器用ですよね。ほんと今から何十年前の日本を見てるような感じの風景なんですけど、とにかく人が手作業でやってるんですけど、そんなことすんなら、機械購入して、全自動化すればいいんじゃないか、機械化すればいいんじゃないかと思うかもしれないけど、最新鋭の機械自体何千万、何億円ってするじゃないですか。そんなお金多分ないと思うんですよ。例えば日本は時給1000円で仕事してると思ったら、その動画の人たちは時給300円とか200円とかでやってる可能性もある。まあ、わかりやすくすればなんて言えばいいのかな。とにかく時給が安いから、そんなバカ高価な機械買わなくて、手作業でやった方が利益が出るってことですよね。機械買ったって元取れないで終わっちゃう。支払いできない。何言ってんだろう、これ。昔も日本はもうほんと手作業でしたよね、基本的に。最近思うのは、なんか次から次へと機械化されてってて、もしかしたらもう人間いらなくなっちゃうんじゃないですかね。ロボットだけで事足りちゃうんじゃないですかね。そこでロボットと天秤にかけるんですよね。例えば人件費時給1000円だって考えると、1人、2人、3、4、5人、5人雇うと年間いくらの
人件費がかかる。10年やってればいくらかかる。で、機械は1台いくら。10年使えば、その人件費と機械、どっちが得か、どっちが安く済むかって計算になると、人件費雇うんだったら、機械買っちゃった方が安いなってなったら、機械買っちゃいますよね。その分、従業員5人は、1人ぐらいに減っちゃって4人は解雇。妄想の世界か、これ。とにかく、もう、なんて言われるな。もう人件費が上がれば上がるほど、もうそんな人件費払えないけど、機械買っちゃった方が安いなってなったら、人間いらなくなっちゃいますよね、もう。全部機械にやらせた方が安いなって。面白く、変な話ですけど、俺の妄想なのかな。自動車工場とかもうみんな機械化ですもんね。日本の工場ってほとんど人いないですもん。その途上国の工場は人でごった返して最小限の機械しかないけど人間が全部やってるけど、先進国の工場は人いないですもんね。もう人いりませんって感じですよね。ロボットだと暑い、寒い、疲れた、何にも言わないし、給料上げるとも何も言わないし、腹も減らない。トイレにも行かなくていい。休憩もなくてもいい。夜も昼も、いつでも何時間でも何十時間何百時間でも働けますよって。これからは、正直、機械化が進めば、人間いらなくなっちゃうんじゃないかな、工場で。そしたらどこで働けばいいんだろう、みんな。農林水産業ダメ。工場もダメ。変な話だな。まあ、意味不明ですよね。完全に。まあ、ただ YouTube の動画見て、とにかく途上国の工場は人でごった返してる。手作業でやってると。以上。